皆さんこんにちは、フラワーテイストしゅんです。今日は皆さんにとっても悲しいお知らせがあります。とっても悲しいお知らせです。2月6日に発表されたんですけれども、3月6日7日の西野カナちゃんのゼップ東京ライブが全部外れました。落選です。いやー、これはすごく、この落選は悲しいです。今までフラワーデザイン協議会とかでもこう落選したことは何回かありましたけど、もうそんなものは比べ物にならないほど悲しいですね。最悪です。このウィズラブツアーはかなちゃんと一緒にいたんですよ。会場にいたんです。この会場に、この YouTube をもしかなちゃんが見ていたらチケットください、お願いしますで、悲しがってばかりも見られないので、早速今日はアレンジメントを作っていきたいと思います。今日はこちらの花材でアレンジを作っていきます。この ZEP 東京西野カナちゃんライブの落選をこのアレンジメントに全て注ぎ込んで俺は作ってやるぜ。お前たちもついてこい。いいな。でもチケットはないぞチケットありますわ、ください、譲ってください、お願いしますでは行ってみよう。はい、では今日はこちらの器にアレンジをしていきます。行ってみよう。そういえば